緑道にいらっしゃる皆さん、こんばんは。どうも。東京ワンダーアンダープロジェクト水ビリングシップ号です。こんばんは。日本橋から隅田川を経てですね、神田川をここまで登ってまいりました。デジタル照明装置を積んで、ほぼ10台のですねムービングライトを積みまして、最新の映像装置と音響装置を搭載した特別な船です。こうした船で、首都高が上にあって、暗いと言われがちなこの東京の川を明るく照らしてみるとどうなるだろうかという実験をやってみたいなと思いまして、4年前から計画しました。で、今日やっとこの日がやってきまして、音響のスタッフ、照明のスタッフ、日本最高の、エンターテインメントスタッフと、トランペッターの方、それから音響を作っていただける方にご協力いただいて、今日ここまで、船を進めてまいりました。で、8時の10分になりますと、そのビルの奥の方で今シンポジウムやってますけども、そこのメンバーがこちらにやってきまして、そちらの陸側とこちらの船側で、乾杯プログラムをやります。でその前に、ここに搭載した、装置を使いまして、最高のパフォーマンスをご覧いただきたいと思っておりますので、少々お待ちください。カヌーの皆さん、こんばんは。イエーイ。ずっとついてきてくれたの？そういうわけでもない。すれ違って、あ、そう、ありがとうございます。ご覧になっててどうですか？ありがとうございます。もう最高だってこういうね。ありがとうございます。水原の皆さん、どうでした？ありがとうございます。こちらありがとうございます。このなんか上に映るのってすごいね。ちょっとあれですね、ラスベガスのあのストリートを思い出しましたけど、行ったことないけど多分こんな感じなんでしょうね。だから実際にこういったことが、まあ週末の金曜日の夜かなんかには毎週行われたりなんかすると、世界中から観光客の人が来てですね、この東京の川の空間でなんて素晴らしいんだろうっていうことになるんじゃないかと思って、僕も息を飲んで思わず見てしまいました。そのくらいこの東京の川にはインパクトがありますね。どうですか？拍手。はい、ありがとうございます。ね、びっくりしたね。ここの特にここからここ側での15分か20分くらいですかね、この首都高の我々にとっては天井なんだけど、首都高にとっては反対側のお腹になるんだけど、これがこれほど美しい、表現空間になるとは思いませんでした。でこぼこしていたり、立体的になっていればいるほど面白かったですね。そんなことを味わいながら僕たちは、ほぼ1時間2時間かな、日本橋からここまでやってまいりました。はい、あ、カヌーの人たちかっこいいね。多分こっちからそっちから見ると眩しいと思うんですけど、ありがとうございます。水辺を使う船の仲間たちがこうして集まってくれて、こんな大胆不敵なことができるということがとても感激です。多分このプログラムは今日で終わりで、二度とこうしたことはできないと思いますけども、こういった挑戦がきっかけになって、新しい、川の空間でエンターテインメントとかプロモーションとか可能性を開いてくれる人たちが現れることを願ってこのプログラムをやりました。普通であれば護岸の側に照明がついているんですけども、それをやると大変土木的な手続きだとか時間が大変かかります。それよりも
船に、こういった照明装置や音響装置を積んでですね、走らせてみるのはコストがですね、施設にかかるよりもはるかに、ローコストが済むじゃないか。それによって移動しながら映像とか照明を当ててみることで、今まで誰も見たことないようなことができるんじゃないか。もうただその一点で、夢を見て、実は何度も実験を繰り返して、今日こういう時間にたどり着きました。この船を借りること自体もなかなか大変で、こういった調整をするということを本当にやることは、こういった東京が運行している人にとってもですね、必ずしも誰もが賛成してくれることではありません。それを押してですね、こういったことをやろうという仲間たちが見てくれたおかげで、今日と考えました。陸の皆さん、ありがとうございます。そんな物語の僕たちは伝説のさなかにいるわけですけども、これが今海外の通信社から世界に配信される予定です。で今夜はフジテレビですかね、夜のニュースのフジテレビのニュースアンバーで放送される予定でございます。ぜひご覧ください。この実験の背景やその反響などが発生を起こしてですね、新しい展開が起こっているのではないかと思って、ご協力いたします。世界中の人が、この中国人の、から、あれですね、フランスのパリから、ナポレオンが、ずいぶん前に昔に作った水路に、照明を当てて、反響性を走らすことで、アーティストが協力してパリの今のいろんな社会人、国民的な社会人が行われたそうです。それがきっかけだと、大胆的なナポレオンが作った地下の水路にライトアップをするということが、発見されて世界の人が驚いて、パリが全面的になったきっかけだったと思います。そんなことを含めてですね、僕らの実験が東京の川が可能性を持ったスペースとして、多くの人に知ってそれを語り継いでもらって、パリのように、川が生かされて街が元気になって人々の話を持って、多くの人がやってきて、素敵な街になるようなきっかけになればいいと思って、検討しました。ということで、チームの準備ができ次第ですね、